はい、始めました。今回は、現在、時刻は、6時56分です。はい。今回は、pc356 を、分解したいと思います。まず、これを引いて、浮き上がらせて、こいつを、抜きます。そしたら、リロードをしてなかったら、抜きます。ね。で、こいつを、取って、こんな感じになって、で、ちょっと待ってくださいね。あ、いいです。はい。こいつを取って、バネですね。はい。こいつもあります。そして、こいつもあります。バレルです。そしたら、空っぽになりました。はい、空っぽです。で、はい。極みゲスなんですけど、まあ、通称ゲスの極みなんですけど、やっていきます。まず最初に、バレルね。見えねえや。バレルと、ある。こうかな。ここに、入れます。入れます。で、次はこの部品を、よいしょ。ここに入れる。今7時です。で、すいません。うるさいです。で、こいつを、見えねえ。こいつをはめたら、こいつを、はめます。いって。なめてんな。ハゲ。で、バネを、ここに入れて、あれ。
外れた。バネをここに入れて。うるさいな。死ね。で、変なやつを入れます。よし。で、次はこいつですね。こいつを、ちょっと忘れた。ここにはめて、こうするんですね。で、ここに引っ掛けて、あとは、はめて、あ、はまんねえ。はまれよ。あれ。なるほどね。痛い。リロードをすれば、こいつを